the stars. ここはニコ生アンデグラウンド。働きに母ちゃんさん、全然金がない。親のすねをかじりながら。ここまでできた。これ音楽祭じゃできないですよ。冷静に考えたらダメ。これちょっと歌詞をちょっと吟味する必要があると思います。僕は。いや、これは。いやもうこれは行こう。これこのまま行こう。いいですか。まあ大石さんが言うんだったら僕はついてきますけど。いや、これはね受けると思う。わかりました。もうなんなら、なんならこの番組をしっかりと皆さんニコ生ね、はい、ニコニコ見てる方々にこう知らしめて、はい、コール&レスポンスもそれまでに完成させよう。なるほど。うん。Hey, you understand? ここはニコ生アンダーグラウンド。働きに行こう。サンクス。これやろ。視聴者が見に来てくれるのだから何やってくれるの。みんながニートとか言うの。なんか掛け声かっこ悪くないですかそれ。俺たち全員ニートみたいな感じで。いやいいよいいよ。まあまあそれぐらいね、思い切った方がいいわ、ね、なんか中途半端に狙いに行くよりもうガツンと行きましょうよ。でこれ前回話に、うん、上がったのが、はい、そうは言っても、うん、ニートで、うん、母ちゃんにずっと親のすねかじりまくってるけども、はい、実はそうそうそっから部屋の中から、うん、俺たちはニコ生を通して、うん、すげえヒーローになってんだぜっていうね、あいつのヒーローになってんだぜみたいな感じの展開をこの、うん、ベスベスティミルサギエジチャネジャンジャンスティリリテイレンに込めたい。なるほどと思ってます。そっからね、いきなりパワーを上げていきたいよね。あ、そうね、あ、いいね。だけどインターネットヒーロー。あ、いいじゃん。これいいじゃん。これはもう確定。すごいかっこよくなってきた。だけどインターネットヒーロー。あ、すごいいい。それすごいいい。めっちゃいい。これいいね。うん。で、笑顔だんだん溢れ出して。はい。溢れ出して。出して。だけどインターネットヒーロー。おかっこいい。笑顔だんだん溢れ出して。あ、すごいなんか感動する曲になってきた。ね。ちょっと感動系の曲になってきた。この後。うん。じゃじゃらじゃんじゃん捨てれるそれなりだれなりだれねね。みんな一つなっててもいいね。ねえ、出てやがって世界を巻き込んで Justice and me。 なんでそこ今めっちゃ感動系で来てんだじゃん。なんでそこいきなり技出すの今すげえ。俺ジャスティスハンマー、正義のハンマー、あ、正義の鉄槌で、なんかジェニスとね、なんかネニさんね、リニヘンね、ジャスヘンね、メニハン LCD なとか絶対だ。ジャスティスハンマーはやばい。ネニちゃんめハンマーカンメバレないんじゃないね。でもバレないかバレないそれでもダメ。あ、ゲスト、そうか、そうか、ゲスト。あ、そう、ゲスト消えるしね。ジャスティスハンマー、ハンマーカンマー。ちょっと一回それでやってみて。で、これレッツゴー、レッツゴーにしようか、最後は。レッツゴー。オッケー、いくよ。だけどインターネットヒーロー、笑顔だんだん溢れ出して、やがて世界を巻き込んで Justice and me I'm making me Let's go。 それバレん、大丈夫、大丈夫か。大丈夫大丈夫だよね。大丈夫、そういう技名がかぶっちゃったってことだよね。たまたまね。そうそう、たまたま、たまたまですよ。たまたまハンマカンマだけはさすがに。なんか字変えるか、うん、字変えるか。なんかそう、でもそういう語感ですよね。ね、なんだなんだみたいな。まあこれはいろいろそのドワンゴさんとも精査して、うん、歌詞については、うん、でそれでまあ似たような語感で僕らで改変するかもしれないということで。そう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 。今日はじゃあ仮にこういうことにしましょう。面白かったからよかったでしょっていうところで。仮仮にしましょう。ただこう全体的な流れは親のすねかじってたけど、うん、俺はインターネットヒーローで笑顔じゃんじゃん溢れ出すんだと、うん、でやがて世界を巻き込んでジャスティスハンマーなんだ。そう、ハンマーカンマーなんだ。行こうぜ行こうぜっていうことですね、うん。